ずっと前からどんな部屋で撮影してるのかっていうのを動画にしたかったので、ようやく動画にします。ルームツアーですね。はい。はい。ということでカメラを変えてちょっと撮影してみます。まず机の上に普段使っている測定器類を並べてみました。これ以外にもあるんですけど、ここに並んでるのが割とよく使うかなっていうやつです。まず左端から説明していきますか。これはオシロスコープですね。オシロスコープっていうのはどんなものかっていうと、ここに画面があるんですけど、この画面に電圧波形が映し出される装置です。何に使うかっていう話なんですけど、なんか電子回路の電圧波形を見たり、そういったところに使うんですね。で、この下にあるのが、これは直流電源装置ですね。普段はこの直流電源装置はあまり使わないんですけど、とりあえず持ってるっていう感じです。1600ワットまで出せるやつですね。比較的高性能なやつだと思います。普段よく使ってる電源はこれですね。こちらの直流電源をよく使ってます。こんな感じでここにこんな風に回る感じです。割と使いやすいですよ。電流は3アンペアですね。これを直列であったりパラレルであったりして使う感じです。下にあるのはこれは電子負荷ですね。なんか USB から負荷取ったりとかするときに使ってます。あとバッテリー試験するときにも使ってますね。あとこの真ん中にメーター類がいくつかあって、パワーメーターと、あとデジタルマーチメーターです。ちょっといいテスターみたいな、そんな感じのものです。普段測定器は机の上に置いて保存しておかないで、ここにメタルラックがあるんですけど、このメタルラックの上にこんな感じで乗っけて保管してます。すいません、ちょっとカメラを変えました。で、メタルラック映ったついでにちょっと他のものも説明しておきますか。これ照明があるんですね。ここに2つあって、これの他にもう1個この部分にも照明があります。照明って撮影するときに結構重要で、暗いと物がちゃんと映らなくなるんですね。なのでこんな感じで照明をですねいくつか焚いて普段は撮影しています。で、あと気温材もちょっとところどころに貼ったりしてますね。効果あるかわかんないんですけど、多分効果あると思います。音が響くとちょっと聞きづらくなるんですね。音にエコーが入ったみたいになるんですよ。それは多分視聴者の人にとって聞きづらいと思うんで、そういったところにも割と気を使っています。動画撮影するときに音って結構重要な要素なんですよ。動画の音質が悪いと視聴者の視聴体験が下がるんですね。なのでそういったところにはかなり気を使ってます。で、もう一回作業机に戻ってきました。で、この机は実は既製品ではなくて自作なんですね。で、普通のベニヤ板だとこの天板の部分がザラザラして肌に刺さるんで、天板の部分だけはちょっといいやつを使ってますね。8000円くらいしたと思います。ちなみに普段撮影している時はこんな感じの風景が私からは見えてます。ここにカメラがあって、照明が2つあって、でカメラを確認する用のモニターがちゃんとここにあるんですね。たまにカメラ目線からずれる時があるんですけど、そういった時はこのモニターを確認しているんだなっていう風に思っていただけるといいと思います。あと机の周りはこんな感じですね。ここはなんかハンダゴテとか適当に入れてあります。結構片付いてないですね。割と汚めだと思います。あんまり整理整頓はされてないですね。ここもペン入れとかを適当になんかやってます。これは金属ゴミ入れですね。これゴミなんですけど、パワー半導体モジュールが入ってます。これはもう壊れてしまったやつなので、使えないやつですね。で、机の下はこんな感じですね。ちょっとケーブルがあるんですけど、これはちょっと置いておいて、ここに、プリウスのインバーターがあります。これは以前分解したやつですね。で、こっちの方にスライドレギュレーターがあります。重いんでこういう風に地面に置いてます。たまにこのスライドレギュレーターのことをスライダックって言いたくなるんですけど、スライダックは製品名なので、なるべく動画の中ではスライドレギュレーターっていう風に言ってます。で、机の横にも工具類がちょっとありますね。
でこれは確か4代目プリウスのインバーターでしたかね。これも以前分解したやつです。置く場所がないんで適当にここら辺に置いてあります。ほんとね、あまり片付いてないんですよ。ここら辺も工具入れですね。壁に工具をかけるとか、そういうのもやりたいんですけど、動画の撮影をしながらだとなんかそういうこともあまりうまくできないんですね。なのでこういう風に全部まとめて工具類は適当に置いています。次は机の右側ですね。こちらにスチールラックがあります。なんか今まで作ったものであったり、ちょっとした部品であったり、そういったものをここにまとめてあります。これは部品ケースで中に抵抗であったり、ちょっとしたトランジスタであったり、そんなものが入ったりしてます。で、ここの下にも、なんかいろいろ部品があって、このパーツケースに、ちょっとした細かい部品、スペーサーであったり、あとネジであったり、そういったものが入ってます。これは、皆さんよくご存知だと思いますけど、自作の3層インバーターですね。全部自分で作ってます。このゲートドライバーの基板もあるんですけど、これも自分で作ってますね。これはデッドタイムを作る、なんか基板です。このパーツボックスね、最初はいいと思ってるんですけど、部品点数が増えてくるとね、ちょっと管理しづらくなってくるなって感じですね。なので次はですね、こういう風に引き出しタイプのですね、ラックっていうんですか、パーツ棚を買いたいと思います。この箱の中身は、これは以前分解した、AC アダプターですね、これは。でこっちにはアンカーの、USB 充電器がありますね。バラバラになったやつです。で他には、電源ケーブルであったり、あとはちょっとした USB ケーブル類であったり、そんなものをまとめてますね。で、電源ケーブルがちょっとあったりとか、そんな感じです。でその横にあるのは、これゴミ箱ですね。見ればわかると思います。一応こっちがビニール類と、あとこれが燃えるゴミですね。ゴミ箱もね、大きめのものを使うとゴミ出しする回数も減るんでいいと思います。作業台とはまた別に机がこっちにもあるんですね。これはオフィスデスクですね。岡村のやつだったと思います。このオフィス用の机ってかなり使い勝手がいいのでおすすめですね。幅は確か160センチくらいのを買ったと思います。でこれが、ゲーミングチェアですね。確か、1年くらい前に買ったやつですね。安かったので買いました。ディスプレイは基本的に2つ使ってますね。動画編集する時の、作業性が段違いにアップするんで2つ使ってます。一応この下の部分に、パソコンを置いてますね。本当はこのところにマイクとあとオーディオインターフェースが、普段はついてるんですけど、今はちょっと取り外しちゃってます。であと基本的に動画編集するときは普段はこのスピーカーから音を出してますね。一応ヘッドホンもあるんですけど、これは最終確認の時だけしか使えませんね。メガネで耳がちょっと痛くなるんで、オフィスデスクだけでもいいんですけど、その横にこういう風に棚があると結構いいんですね。いろいろな、書類であったり、そういったものが入ってますね。なんだろうな、これ。なんか、モーターの回転子が入ってますね。デスクがある、反対側の部屋っていうか通路ですね、ここは。ここに緑色のスチールラックがあって、これ、確か軽量ラックとかそんな名前でしたかね。これは結構便利ですね。で、この棚には基本的に 3D プリンターを置いてありますね。これは 3D プリンター用のパソコンです。この上の段には、フィラメントであったり、あとは 3D プリンターのちょっとした小道具であったり、そういったものを置いています。フィラメントを保存するときはですね、こういうふうに一緒に乾燥剤も入れて、そしてジップロックの中に入れて保存してますね。そうすると、あまりフィラメントがですね、湿気を吸わないで保存することができます。だいたい1年くらいするとこの乾燥剤もダメになってくるので、そのタイミングでちょうど交換してあげますね。でそのさらに上の段には
今まで作ったものの残骸みたいな感じのですね。これなんかは、巨大 AirPods ですね。そんなのを作りました。で、下の方の段には、ここは、プローブであったり、ちょっとしたワニ口の配線であったり、そういったものを収納してますね。一番下の段は、電線とかそういったものを適当に置いてあります。で、反対側を、見てみると、ここはかなり整理整頓されてないんで、あんまり見せたくないんですけど、どうせならってことで、これは、電線ですね。で、ここには抵抗器であったり、他のちょっとした電材であったり、そういったものを入れてます。で、これはオルタネーターですね。以前動画でオルタネーターを紹介した動画を作ったと思うんですけど、その時に使ったやつです。5S 運動ってのがあるんですよ。整理、整頓、清掃、清潔、しつけっていうのがあるんですけど、これはですね、整理、整頓はされてないですし、整理、整頓、清掃もちょっと微妙ですね。あと、清潔は、ちょっと怪しいです。しつけは微妙ですね。なのでちょっと 5S をね、意識して、これからはちゃんと整理整頓していきたいと思います。で、下の段は、これは、ホットプレートですね。ホットプレートリフローでよく使うやつですね。たびたび動画の中で登場してると思うんで、皆さんもよく知ってると思います。これはナショナル製なんですね。ナショナルでパナソニックの前がナショナルでしたっけ？ちょっとあんましよく覚えてないんですけど、ものすごく古いってことだけは、皆さんわかると思います。ここに松下電器産業株式会社って書いてありますね。これはスペアナです。スペクトラムアナライザーって言って、波形の周波数成分を見るんですけど、これめちゃくちゃ重くて、移動させるのがすごい大変なんですね。なので、ほとんど使ってないです。で、この赤い箱、気になると思うんですけど、ここにはですね、何が入っているかというと、バッテリーですね。バッテリー燃えると危ないんで、適当な金属ケースに入れて保管しています。実際バッテリーとか燃えたら、シャレになんないですからね。火事になったら、終わりですからね、人生。なので、そういったところにはね、かなり気を使ってやっています。で、この横にあるのは、これはモーターですね。三菱のアイミーブのモーターを分解したものの残骸です。で、動画最初から見てるとわかると思うんですけど、たびたびですね、このモーターであったり、プリウスのインバーターであったりっていうのが、登場してるんですね。なので、基本的に分解したものはですね、あまり捨てるとか、そういったことはしないで、基本的にですね、こういう風に取ってあります。なんでそうするかっていうと、一回だけ使うんじゃなくて、その後の動画にもですね、何回か使えることがあるんですね。例えば、このモーターなんかは、電車の0時音を説明する動画にも出てきたと思うんですけど、そういったところにもですね、非常に役に立つような説明ができたので、こういったのは取っておくと、後の撮影でも使えます。で、あとはちょっとしたスチールラックに普段あんまし使わないものですね。モーターであったり、これは 200V のスライダックであったり、あとはヒートガンとか、ディスクグラインダーとか、これは、チップソーカッターとか、そういったのをね、ここに適当に置いてあります。はい。ということで、ルームツアーやったわけですけど、今はこんな感じで部屋が空っぽなんですね。というのも、実は引っ越しをするんで、引っ越しをするならどうせなら最後にルームツアーをやろうというわけでした。それでは最後になりますが、動画のご視聴ありがとうございます。ちなみに Twitter の方で募集していた皆さんの部屋を紹介する企画ですが、これについては次回やりたいと思います。それでは最後まで動画のご視聴ありがとうございました。